したのは青い青いあの久しぶりだね。うん、イタチ君が芸人になって以来かな。あ、ごめんね、あの時お祝いも何もしなくて。っていうかおめでとうも言ってなかったよね。本当にごめんね。そんなに何度も謝らなくても。お母さんの好きな団子屋さんの三色団子で、ってイタチ君みたいに成績優秀で忍術も体術も万能で飛び級でアカデミーを卒業しちゃう一族自慢の男の子が甘いものなんて食べないよね。私だけでも食べようかな。食べたいの？だってイタチ君シャリンガンでも出しそうな勢いだったんだもん。あ、おかしかった。もう笑わない。ごめんねイタチ君。欲しいもの？うん。そういえば彼女。おい、次の任務だ。イチャついてんじゃねえぞ。イチャついてなんていません。